ご機嫌いかがですか？刀鍛冶をお探しですか？鋭さと切れ味が増しました。それそれ。神社じゃ足りなかったのか。あいつら、うちの鎧は猛虎の武器にも負けません。また来よう。そんな話ありえないだろう。女房の友人のいとこが見たんだ。いつ？確か畑で捕虜になってた。他のお侍と違う。鎧はお体に合ってます？狐と見せほどきをしたね。でも総長坊は京都に住んでる。高麗は落ちても対馬は落ちんぞ。考え事の最中だ。妹は見たんだ。九郎殿。ああ、背丈は十尺、目は月のない夜のように真っ黒。仲間たちを殺した猛虎の力が確かに。もうダメだ。わざわざ言う。材木、布を扱います。お手伝いできて光栄です。さあどうぞ。お役に立ててください。目的を達せられますか？矢筒を新しくいたしませんか？お目が効きますね。またいつでもいらっしゃってください。遅かったじゃないか。いい日より。心配したよ。捕まったかと思った。文を届けるのに手間取ってな。読んでもらえた。ハーンとの戦に加勢するって。そう願うが。待っておる暇はない。風が強くなってきた。朝には大風が来るな。ヒアリは無事に奪えたか？
痛手を負わせられるほどにね。それとクロードに従うため城を抜けた兵を見つけた。万端だ。夜明けと共に攻めるぞ。そう伝えるよ。みんなに会ってきて。話を聞きたがってる。何か入り用で。さあどうぞ。礼を言う。ここで良い知らせをお待ちしてますね。ムークは刀たちを軍を作らせていいって聞いたぞ。いよいよですね。機嫌が良さそうだな。当然ですよ。一日中酒を飲んでますからね。あまり飲みすぎると明日起きられなくなるぞ。戯れはさておき、明日は力の限り戦います。鷹のためにも。頼むぞ賢治。どんな鎧でも扱います。人殺しだよ。あんたの夫になる男だってお前に殺されたよ。堺、その弓頼りにしております。約束は果たしたぞ。深く感謝いたします。あまり干渉にふけるでない。先生もでしょう。覚悟はつきましたか。この家に生まれた時からな。明日が待ち遠しくてたまらんわ。対馬に攻めてくる前、猛虎は内輪もめをしてたって聞いた。陣。政子殿、おいでくださるとは。しかる時に参ると申したであろう。私も藩を葬りたい。奴は夫を殺し、二人の息子を奪い負ったからな。必ず裁きを下しましょう。私も力を尽くそう。お休みを。明日は長くなります。もしくは短いか。お主に助けられてから随分と遠くまで来たな。陣は重くて引きずって歩いたよ。男にしなきゃ村に戻れなかったくらい。全てはお主のおかげだ、ユナ。あんたは死ぬなよ。これまで辛いことばかり。大事な人も亡くした。お願いだ。だがハーンを止めねば。もういいよ。一緒に船を見つけて静かな地に逃げよう。戦は侍どもに任せりゃいい。それは本心か。いいや、俺が死んでも戦い続けてくれ。あんたってやつはひどい男だね。そろそろ休む。まだだ。今はあと少し共にいてくれ。
いよいよだ。この時を逃せば二度とハーンを撃てなくなる。ケンジ、ヒアリの手はずはいかに？いつでも矢の雨を降らせられますよ。よし、ユナの合図で放つがよい。モーコは束になってヒアリを奪いに来るだろう。我らはそこを叩く。火薬も旧兵も定められた場にある。さあ参ろう、サカイ。皆の者、ブーンを。いざ。ジン、志村様はいないね。じきに大風が来る。我らも始めるぞ。合図の矢は放てるな。今だ。猛虎が来るぞ。すべてなで切れにしろ。うまくいったね。猛虎は陣を整えておる。その隙は与えません。ノリオが丘の上の兵を率いておる。ならば落ち合い加勢しましょう。
皆さんご無事で。この地で片をつけましょう。今日をハーンの命日にします。志村殿のご加勢は待ちません。私たちは大門を攻める。猛虎の気をそらすから、その隙に忍び込め。死にに行くつもりか。ここまで来たんだ、今さら引くつもりはないよ。おのおの方こそ誠の勇士。また生きて会おう。兵の相手は任せな。みんな声を出さんか。猛虎にかける情けはないぞ。屋根に登らねば。敵陣を見渡し、ハーンの居所を探り。敵陣を見渡せよ。
袋だらけだ。己も志村もくだらなかったからな。和平にも応じず、己は戦を選んだ。ではその報いは本土の民に受けてもらう。この対馬からは出さんぞ。破れたであろう。こたびは勝てるとでも。勝ってみせよう。
けようとせ。ハーンは死んだが、その残党は隠れておる。奴らを追いやらねば、まことの平和は戻らん。モーコが去ったら、どうなるんだ？また生きていくだけだ。もう先のことも想像できないし、自分が誰かもわからなくなった。お主はまことの勇士で、まことの友だ。野党だけどね。それは過去だ。明日の己はお主が決めろ。そろそろ立つぞ、
叔父上が探しに来る。いや、来ないよ。戦の後に使いが来たんだ。和睦の申し出か。あんたに会いたいとさ、赤い葉が落ちるしんとした湖のそばで。大巫女、よく稽古をつけてもらった地だ。ついてこうか。唯一の家族だ。一人で会わねば。そうだね。高を思うとまだ胸が痛む。髪についた煙の匂い、小さく笑う顔、酔いつぶれた姿さえ懐かしい。あいつは私の全てだった。だけども一人きりだ。そうではない、俺がおる。クロードは島のみんなのもんだろ。